私の心は私のもの。不登校って言わんといて。最近私なんかおかしいの。みんな楽しそう。私だけみんなと違うんかな。私の笑顔が教室の空気の中に散っていく。今日もみんな笑ってる。ほんまに楽しいの？笑わへんと置いていかれる。息が苦しい。いつから空気が灰色になっちゃったんかな。私だけ違うんかな。時々怖くなる。みんなと仲良くしてるのに。私は透明人間みたいになってく。毎日家に帰ったら、ママは学校のことを聞く。ママの中では私はいい子。今日は何を話そうかな。学校の話を聞くママの顔は今日も嬉しそう。ああよかった。でもおやつが喉につっかえる。明日も学校、次の日もアイドルの話、漫画の話、新しい文房具の話、新しい洋服の話。それ、かわいいねっていう。さっき、一人笑ってへんかった。変なこと言っちゃったんかな。どうしよう。ある日の朝、どうしちゃったんかな。体が重い。ママが心配して部屋に来た。熱はないみたいね。熱があればよかったのに。今日は学校を休む？私は小さくうなずいた。今日だけ休もう。今頃みんなは給食食べてる時間。頭ん中が灰色になっていく。もう頑張れへん。心配そうなママの子。私はダメな子。ママを心配させてる。制服が怖い。カーテンを閉めたら空気が少し静かになった。心をパタンと閉じたら頭の中が静かになった。次の日も次の日も外に出られへん。どうしちゃったんやろう。先生から電話があったけど、明日の約束が怖くて出られへんかった。チャイムが鳴ったけど、こんなボサボサな髪じゃ出られへん。プリントに、明日学校で待ってるねって書いてある。ドキッとして、見るんをやめた。みんな、私のこと、なんて言ってんのかな。こんな休んだから、おかしいって言われてるかも。どこか遠くへ行きたい。ほんまに原因は分からへんのか。病院に連れて行こうってパパの声。病院？私は病気じゃない。頭がカーッとなった。疲れたん。
みんなとうまくやっていくんが疲れたん。お願いやからそーっとしといて。学校休んでからみんな私に気使ってる。なんでかイライラする。学校に行けへん自分が嫌い、大嫌い。私の足音聞いてママがご飯持ってくる。見張られてるみたい。友達に私を学校に誘うように言ってる。お願いやからやめて。心がガシャーンってなってコイン箱を蹴飛ばした。誰とも喋らへんくなってしばらく経った。今日はいつかな。今日はいつかな。外を見た。まぶしい。ドアの向こうで声がした。ばあちゃん来てよ。ミクの好きな巻き寿司あるよ。ママもパパも出かけていいひんよ。なんでか体が動いて、そーっとドアを開けた。ミク、久しぶりやね。私もつられて笑った。心がことりっと動き出した。いつの間にか花が咲いてる。そーっと庭に出た。風がふわーっと髪の毛を触る。ママとパパが帰ってきた。急いで部屋に逃げた。今日はいつかな。リビングから歌が聞こえる。私の好きな歌。そーっとリビングに降りた。ママとパパがびっくりした顔で私を見た。どうしよう。足が動かない。ママが優しい顔でテレビビルって聞いてくれた。私はうんって返事をした。心がコトンと動き始めた。と動いた。その次の夜、パパがドライブに行こうかって言うた。夜なら みんなに見られへんし大丈夫かも。行こうかな。漫画描いたいな。久しぶりに漫画が読みたくなった。しばらく経ってから少しだけママと外を歩いた。ママとゆっくり話すん久しぶり。ミクがしんどい気持ちになってること分かれへんくてごめんね。ミクの気持ち分かりたくて相談に行ったん。私はびっくりして足が止まった。何か言おうとして少し考えたけど、うまく話せへん。ママが優しく言うてくれた。ミクの心はミクの大切なもの。ミクのペースで大丈夫。話してくれてありがとう。私はほっとした。家に帰って、学校のプリントが目に入った。怖くない。あれ？おしまい。